久々に乱打するわ。なんだ久々。やばい今の。あ、ごめん。すごいぞー。すごいぞー。すごいぞー。ありがとう。はい。ナイスボール。ごめん。
ごめんごめん。これここごめん。ナイス。はい。ごめん。やばいやばい。指導、企画、バラエティー、ソフトテニスのすべてを詰め込んだ YouTuber あゆ太郎。その一球に込められた熱き思いは人々をテニスコートへ駆り立てた。